し最近こんな状態なら心が疲れているサインかもしれません。理由はわからないのになんだかずっとしんどい。人と会うのが疲れる。一人になりたいと思う。前は楽しかったことなのに最近は心から楽しめない。小さな失敗でも必要以上に自分を責めてしまう。それは弱いからじゃない。ずっと頑張ってきたからです。無理に元気にならなくていい。今日は少し休んでください。立ち止まることは悪いことじゃありません。疲れた時は休んでいい。あなたは十分頑張っています。またあなたに帰りに来てね。